様別知識認定コーチの西村です。本日は眉が綺麗に描けると自信つくよっていうお話です。今回のお話のきっかけは W さんからトライアルコーチングの、ご感想をいただいたことがきっかけです。転職活動と、恋愛相談みたいな感じでいらっしゃったんですね。お話の中でなんかメイクに自信持てないっていうお話が出たんですね。見た感じすっごい足スラッとしてて、すっごいおしゃれさんなんですよ。それで自信持てないって私にとってどうよって感じだったんですけど、で私がお伝えしたのが髪とですね、メイクって自己流でやってると女っぷり上がらんのです。なのでなんだかんだ人のテクと今時のテクをちゃんと身につける必要があります。私自分でマーチン先生、恋愛相談師さんなんですけど、そのマーチン先生がヘア&メイクさんを呼んでやってる、教室があるんですよ。そこお値段手頃だから、そういうのもあるから行ってみたらって、別のとこもいろいろネットで探したらあるからっていうことで、コーチまゆみ実は3つ受けてんですけど、全部お伝えしたんだけど彼女の中ではマーチン先生がビビッときたみたいで浮かれたんですね W さんで。結果ずっと悩みだった眉が上手に描けるようになったと、優しい眉になり印象が変わったと、あと自信がついたっていうことだったんです。眉重要ですよ。私この間ね、香港の女性と英語でお話ししたんだけど、20代なのかな、働いてあんま1年経ってないとか言ってたんですけど、眉がね丸眉なの、なんかボトッとなんか薄茶みたいな感じでビチョーンと描くのね、香港って平安時代みたいだ、向こうこうなんだみたいな感じで多滅すが滅しちゃったコーチ眉美なんですけど、眉重要ですよ。この間ベンジャミンバトンさん、F1 レーサーと結婚した道端ジェシカさんいるでしょ、あの方ね眉アナスタシアっていう眉サロン通ってるんです。すごいこだわってるの彼女っていうぐらい眉重要です。コツはパウダーできちんと描いたりペンシルで描いたりっていう、そのパウダーとペンシルの特徴を知ることですよ。あとなんかこういう左右揃えてどういうところ抜いてっていう自分の眉の特徴をするとすごく描きやすくなるんですよね。だから人に習うといいと思うんですよ。なんか優しい眉になるためにはなんか自分が濃く描きすぎてるところとか習った方が早いので、ということで自信つけていただいたんだそうです。大人もねなんか顔のパーツすごい綺麗な方だから眉ってかメイクに自信持てるとすごく変わると思うんだよなっていうことでした。ぜひ皆さんもヘア&メイクなんかイマイチ感もと思ったら美容師さんに習うとか、ちょっとぜひご検討くださいっていう、そんなお話でした。